今日も元気に地下コロニーを開発していこう。今日は朝から掃除をしているぜ。トイレの殺菌は習慣的にやっているけど、それと合わせて床の拭き掃除をしているよ。濡れた場所を歩くと靴がぐじょぐじょで気持ち悪くなるからな。さて、掃除も一段落ついたことだし、次の目標を発表するぜ。何をするのかな？現在、私たちが地下でも呼吸できるのはオキシライトが放出する酸素のおかげだ。しかし、近くにあるオキシライトは全てなくなってしまった。あ、確かにゲートの上のオキシライトが消えてるよ。幸い、クラフトメニューの中に酸素散布装置というものがあり、それを作って稼働させれば酸素を供給できる。よって、酸素散布装置を動かすことを急務とするぜ。じゃあ酸素散布装置を作れば問題解決ってわけだね。話はそう単純じゃないぜ。酸素散布装置を動かすためには電気が必要だ。まずは人力発電機を設置するぜ。人力で発電するのか。侮るなよ。人力発電機は地下生活と相性がいいんだぜ。人力発電は二酸化炭素を出さないクリーンな発電。我々の地下コロニーの環境を脅かす心配はない。地下生活では二酸化炭素が一番の敵だもんね。それじゃあバリバリ作っていくぜ。当コロニー初の人力発電機が完成。しかし発電機を作っただけでは意味がない。電力を貯めるバッテリーを作り、配線も行わなくてはいけないぜ。電池工事は大変だ。さて、クラフトデータの中にバッテリーも入っているから、これを作っていくぜ。電力関係の設備は材料が金属になる。そこら辺で掘った銅を使うぜ。あとは配線だね。バッテリーと発電機をつなぐ電線を伸ばすぜ。電池工事は手間がかかるよ。発電施設はだいぶ形になってきたね。あとはこちらに設置する酸素散布機に配線すればバッテリーに溜まった電力を送ることができるぜ。みんなで走ってバッテリーを充電するよ。人力発電は走りっぱなしだから足腰が鍛えられそうだな。配線モードで見ると、バッテリーにどのくらいエネルギーが溜まっているかがよくわかるね。どうやらバッテリー一つで1万ジュールのエネルギーを貯められるみたいだ。最後はみんなでくるんと回って発電機を降りたよ。ハムスターかな。次は酸素散布機に電線をつなごう。バッテリーの方を先に施工しているが、今日の仕事時間も多くはないし、先に酸素散布機の方を仕上げてしまいたい。仕事には優先度をつけられるから、酸素散布機の製造の優先順位を上げておくぜ。あとは酸素散布機まで伸びる電線作成の優先度も上げないとね。おう、ちゃんとこっちを優先するように指示しておくぜ。あとはみんなで協力して作っていくだけだね。よし、酸素散布機の完成だぜ。おお、これが私たちの命をつないでくれるのか。酸素散布機の中に翼毛を投入すれば稼働するぜ。今小手氏が運んできてくれているね。さあ、いよいよ酸素散布機の稼働だぜ。あ、動き出したよ。酸素レイヤーで見てみるか。時々水色の塊が機械から出ているね。正常に動作している証拠だぜ。これで当面の間は酸素の心配はなくなった。今度は小手氏の寝室を作るぜ。ああ、そういえば小手氏だけまだ地面で寝てたんだった。私たちはベッドで快適に寝ているよ。小手氏も早くこのステージまでやってきな。あれ、小手氏が目を覚ましている。明るくて眠れないんだろう。この社員バグが原因だな。ああ、採掘作業中にも見かけたこの生物か。社員バグは発光する習性を持つ宇宙生物だぜ。その輝きは光源レイヤーを通してみれば一目瞭然。黄色い部分は明かりに照らされている箇所か。この通り社員バグの周りは昼間のように明るいぜ。周囲を照らしてくれるのは嬉しいけど、寝る時には迷惑だね。と言っている間に新しい噂だったぜ。今日はさっきも言った通り、小手氏の寝室を作って、それと研究端末も作っていくぜ。研究端末？研究を行うための設備だ。研究をすればクラフトできる設備も増えていくんだぜ。早く快適なコロニーを作るためにも、研究は優先的にやっていきたい。確かに色々作れた方が便利だもんね。研究端末を動かすには電力がいるから、発電機の上あたりに設置するぜ。うん？マリサ、人力発電機の前を、エイリアンみたいなのが通り過ぎてるんだけど。ああ、心配するな。そいつはハッチという宇宙生物だ。コアモテだが極めておとなしく、そこら辺に落ちている岩や土を食べて炭素を排出する有益な動物だぜ。
へえ、そうだったんだ。シャインバムやハッチの他にもいろいろな動物がいる。中にはコロニー発展に有益な生物もいるから、うまく調整していきたいところだな。研究端末が完成したぜ。一体どんな研究ができるの？これが研究ツリーになるぜ。あ、下の方まで続いているんだ。うわぁ、本当にいろいろ研究できるじゃない。研究を極めればロケットも飛ばせるようになるぞ。へぇ、そんなものまで作れるんだ。だが、今の我々は喫緊の課題を解決するための研究を終わらせる必要がある。次に解決すべき問題は食料生産だ。ああ、今は持ってきた栄養バーと地面に埋まっていた木の実を食べて飢えをしのいでいるからね。農業ができるようにして食料問題を解決するぜ。それで研究は誰がやるの？もちろんコテシだぜ。忘れているかもしれないが、剣士大陸でサバイバルした時はコテシが研究要員だっただろ。そうでした。ここの優先度で、コテシが研究を優先して行うように命ずるぜ。コテシがやってきたね。さあコテシ、あとは任せたぞ。このコロニーの発展はお前の頭脳にかかっていると言っても過言ではない。おお、フラスコから何か抽出して分析しているね。研究端末を動かすには土が必要だから、おそらくこの辺りの土壌を分析しているんだろう。なるほど、分析した土壌から最適な農法を導き出すというわけか。まあ研究はコテシに任せておけば間違いはないだろう。で、コテシの寝室を作ったが、確認すると酸素が薄い。部屋が真っ赤じゃないか。私たちの部屋も呼吸困難という判定なので、寝室エリアに酸素散布機を設置するぜ。寝てそのまま永眠ということは勘弁してほしいよ。だが、今夜は酸素散布機がない状態で寝てもらうぜ。いつの間にかコテシの部屋の状態が改善しているよ。酸素が流れ込んだのか、二酸化炭素が下に行ったのか、そのどちらかが要因だろうな。しかし息苦しい。そう言っていられるうちはまだ余裕がある証拠。本当にヤバいと寝てる時に酸欠で起き上がるぞ。そんなギリギリの状態にはなりたくないね。さあ、ここの配線が終われば酸素散布機の準備は万端だぜ。あとは欲も入れて動かすだけだね。欲も充填完了。おお、酸素が出てきたよ。しばらくはこの酸素散布機2台で基地の酸素を補っていくぜ。これで寝室も過ごしやすい環境になるね。さて、寝室に関しては今のところこれでいいだろう。あ、ゲートが光ってる。まだ人を入れる予定はないが一応チェックしとくか。シャインバグの卵があるよ。まあ今の段階で卵を手に入れてもなって、感じだな。今回も何もなしか。まあこの発酵は3日に一度起きるから、そう焦らなくてもいいぜ。うん、発酵とは別に何かアイコンが出てるよ。これはスキルアップができるというお知らせだな。私たちは日々の作業の中で仕事の経験値を得ていくが、その経験値が一定以上に達すると、スキルを取得することができるんだぜ。これが習得できるスキル一覧だ。いろいろあるね。最初は一番左のやつしか習得できないぜ。ハートがついているスキルがあるけど、それはその人が興味があるスキルだな。興味があるスキルを選ぶと左側の士気が上昇するぜ。士気が上がるとやる気が出るのかな？いや、士気は新しいスキルを覚えるために必要なんだ。適当なスキルを選んでいると、士気の下に赤いバーが出てくるだろ。確かにそうだね。それはスキルを覚えるのに必要な士気だ。早い話、赤いバーが緑のバーを超えたら新しいスキルを身につけられないんだぜ。つまり士気を高めないといろいろなスキルを取得できないってことか。今回コテシは高度な研究、私たちは運搬改善1のスキルを取得したぜ。うおお、新たな力がみなぎるよ。お、そうだ。コテシにはあれをプレゼントしようか。あれって何さ？これこれ、研究者の帽子だぜ。帽子はただのアクセサリーだが、どんな仕事をしているか一発でわかるようになるぜ。え、何？これが研究者の帽子。小学3年生あたりが夏休みの工作の宿題で作ったものじゃないの。これは罰ゲーム的な何かかな。ふう、今日も採掘がしんどかった。困ったな。どうしたの？寝室の隣を掘り進めていきたいが、貯水池が邪魔なんだよ。普通に掘り進めていくとコロニーが水浸しになるね。幸い、下に別の貯水池があるから、そこに流し込んでやろうかと考えているんだぜ。うまくいくかな？水の流れ道をきちんと作れば、理論上はうまくいくはずだぜ。じゃあ今度の仕事は水抜きか。
水の通り道は、トイレの横から掘り進めていくぜ。よし、掘り進めていこう。これ結構上の貯水池のギリギリまで掘ってるけど大丈夫？天井が崩落したりしない？柔らかい土とかならともかく、硬い岩盤で守られているからな。多少のことではびくともしないぜ。あとはこの箇所を掘れば水の通り道は完成だぜ。研究要員の小手氏が掘っているのか。今は3人でカツカツだからな。畑違いの仕事でもみんなで手分けしてやるぜ。零細企業みたいだ。食料を生産できるようになればすぐにでも新しい人を入れたいな。小手氏がいるなら、次に受け入れるのはあの二人のうちのどちらかだね。さて、水抜き用の通路が完成したぜ。あとは天井に穴を開けるだけだな。ここの岩盤を掘るだけで十分だね。岩盤の上は砂だし、水と一緒に押し出されるよ。小手氏はよくもお片付けに行ったか。霊夢、代わりにお前が掘ってくれ。わかったよ。今そっちに向かってる。ふう、こうやって走り回っていると足が自然と速くなるね。コロニーが大きくなれば移動速度も重要になってくるからな。今のうちに足腰を鍛えておくんだぜ。さーて、穴を開けたよ。うわ、ものすごい勢いで水が吹き出てきた。これは巻き込まれないように注意だね。なかなか壮観な光景じゃないか。ふう、あとは水が全部流れるのを待つだけだね。あれ、なんか越水しそうじゃね。うわ、隣の壁よりも水位が高くなりかけている。下の流れ道が細くて曲がりくねっているのが原因か。川の氾濫と同じ原理じゃないか。緊急警報発令、急いであそこにタイルを配置して水の侵入を防げ。またトイレを水浸しにさせてなるものか。うわ、水がすぐそこまで迫っているよ。ギリギリ越えないかもしれないが、念のためのタイル設置だ。よし、間に合え。ふう、これで安心だな。水の流れも穏やかになってきたし、もう越水することは絶対にないね。新しく確保できたスペースを掘り進めつつ、今回はここまで。それでは、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録は下の丸いアイコンから。高評価もよろしくだぜ。